珍しいですね、二人揃って。また決闘の申し込みですか？世界の果てから手紙が来たんです。君が世界を革命するものに決まったって。それで？それであなたがどうするのか知りたいと思って。世界を革命する力か、なんかすごいな。でも僕の生き方は所詮王子様ごっこなんですよね。結局私たちは誰も君に勝てなかった。おっと。考えてみれば、生徒会執行部のメンバーなのに自分のことばかり考えていた。そして情けないけど、やっぱり今はまだ自分のことで精一杯さ。しおりさんのことですか？どうしてかな。自分の気持ちはどうして自由にならないのかな。君はアンシーをどうするんだ？え？好きなんだろ？それは先輩の好きとは違いますよ。僕のは純粋に、いや、先輩の思いも純粋だろうけど。でも僕はもう姫宮のこと、姫宮のこと。ナナミ、バカじゃないの？まだ騙されてることに気がつかないの？久しぶりじゃないか、その制服。それは生徒会執行部を辞めるという意味ですか？当たり前でしょ。もうあんなことやってらんないわよ。バカバカしい。あんたも理事長や姫宮アンシーと関わるのはいい加減にしておくことね。ご忠告どうも。私は真面目に言ってるのよ。あんたはおせっかいすぎるのよ。バカなのよ。君だっておせっかいで僕に忠告してくれてるんだろ。あんたと話してると調子狂うのよ。僕は思い込みの激しい B 型だからね。私もよ。ねえ、天女先輩。何？僕、なんか最近天女先輩のことがすごく気になるんです。おっと、告白か？ミッキーは姫宮のことが好きなんだろ？乗り換えちゃいけませんか？考えとくよ。私にも君の写真をくれないか？どうするんです？新しく買ったペンダントに入れようかと思って。まいったな、強力なライバルの出現だ。バカじゃないの。